こんにちは、ジョアです。このチャンネルはブランドバッグのシェアリングサービスをしている私たちラクサスが実際にバッグを使ってどのくらい物が入るのか、サイズ感はどうなのといったバッグの詳細について紹介しているチャンネルです。今だけ3ヶ月半額でブランドバッグ使い放題のキャンペーンをやっているので、気になった方はぜひ概要欄の URL から無料アプリをダウンロードしてチェックしてみてください。今回はクロエシーベルトバッグのご紹介です。クロエシーは2018年の SS コレクションで発売されたバッグです。このクロエといえば最近ではウッディトートとかをよく見かけるようになってきたかなって思います。でもこのシリーズもまだまだ人気なので、ぜひバッグ選びの参考にしてみてください。それでは早速ご紹介していきます。皆さん、クロエの名前の由来はご存知ですか？のブランドの名前には創設者の名前とか、あと愛称とかが入ってることが多いんですけど、クロエはバレエ音楽のダフニスとクロエに登場するクロエが由来になっていると言われています。上質で女性らしいテイストで、70年経った今でも大人気なブランドとなっています。では早速バッグ紹介をしていこうと思います。まずサイズが幅18センチ、高さ12センチで、マチが4センチです。結構手のひらサイズで小さめですね。後であのバッグの容量とかも見ていこうと思います。このバッグの特徴はここですね。ボディに大胆な C のマークがあしらわれていて、なんかこうすごくシンプルなんですけど印象的なデザインで、コーデが一気に華やかになります。色がゴールドっていうのも上品さが出てていいですよね。でこのベルト部分はこう取り外しができないような感じになっています。ベルトがこう横についているので、普通にこんな感じで肩掛けとかだったりボディバッグとしても使っていただけます。ではバッグの中にこちらの3つを入れていこうと思います。3つ入れてみたらこんな感じです。イヤホン入れてしまうと蓋が閉まらないので、折り財布とハンカチで限界かなって思います。結構ギリギリな感じですね。こうあまりやっぱりこう容量は少ないので、すぐ取り出したいものとか、あとサブバッグとして使っていただくのがいいかなと思います。こんな可愛いバッグもラクサスではご利用いただけるので、気になった方は概要欄の無料アプリからチェックしてみてください。いかがだったでしょうか？今回ご紹介したバッグの他にもラクサスではエルメス、シャネル、ルイ・ヴィトンをはじめとしたブランドバッグが約4万体ありますので、買おうか悩んでる、使ってみたいなんて方はぜひラクサスでまずはお試しレンタルしてみてください。もしこの動画が良かったと思ったら、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。バイバーイ。